第1号そんな赤いな。みんな、また適当。第1号だよ。適当だよ。だから適当だよ。リンゴ、リンゴは上がるけど、じゃあ持ってきますよって食べすの。なんか、持ってきますよ。言葉なくしてるやん。隠すとしたら何で隠すの？いちごですね。いちごしか深いねこれ。あった。でもなんでフルーツなんでしょうね。やばい。あ、美味しいからじゃない。キュウリだ。そう、スイーツや。スイーツや。スイーツね。フルーツじゃなくてもね。だって野菜って嫌じゃないですか。キュウリとかやらやらしい。それでやらしい言うのは彼女の頭の中です。この方だって、この方で、出ちゃうガールっていうのをされてて、カレンダーになってあるんですよ。めっちゃやらしいですよ。ティーバッグで自転車乗ってて、自転車の後ろにこうやらしてきたら、めっちゃちょうどよかった。めっちゃちょうどいい大きさで、そのカレンダーめちゃめちゃ売れてるんですよ。完売しました。完売持ってないから、プレミア。そんな持ってきてな、めっちゃ持ってきて、すごいわ。どうやこれ何と。そうや、僕もネットでは見たわ、それ見ました、見た、ゴーヤ見たわ。ちょうどいい大きさでした。でもすごいね、めっちゃいいお尻、イケツ、超いいお尻、プリッとして。関西イケツナンバーワンと言ってもやろうや。本当ですか？やろう。いいですか？私ガチで狙いに行きますよ。狙いに行って。私なんか下着の CM っていうか、そういうカタログとかあるじゃないですか。お尻だけ出るやつとかで、めっちゃ褒められてる。ケツタレ。そう、結構やってるんですよ。やってるやっぱり。あ、私のお尻やみたいな、ちょっと見てみたの。お風呂が出てるし、いい情報ですね。すごいな。もうドキドキしてる、ドキドキしてる。今やもうつけよう。見たな。見てないです。まだ見てません。まだ見てません。ホテルさん、今日はネタ話。あ、え、いや、今日はやっぱゲストがいてんねんから、ゲストに振りましょうよ。ゲスト。いろんな事件がね、毎日起きるから、紹介されたら私1個発表しようか。あ、お願いします。まあ、割とお決まりというか、普通に私、ばあさんと私と2人がいたわけですよ。ばあさんとうちの母親ですけど、はい、でそこに7歳の私の息子がちょこちょこちょこっと来て、うん、ママ、僕、英語覚えてると、聞いててねと、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックスって言っちゃう。それ、それめちゃめちゃくちゃおもろいねんけど、よう漫才師が言うてくれたやん。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ。セックス、セックスって言うの。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、セックスって。あ、もうセックス止まって。どうしていいか分かんないよ、あの時。漫才師は、セックス、セックスって。あ、違う。よくあるパターンやけれども、私も、まあ、どないしたらいいんかなと思って。でも、私この間、息子さんね、遊びに来てくれたんですよ、ダンディライオンに。で、すごい、ちょっとびっくりしたのが、言っちゃっていいんですかね。遊ぼうって言って、みんなで、ね、しりとりを始めたんですよ。そしたら、突然、喧嘩しりとりになるものがあってですね、大口家には。大口家に喧嘩しりとり。何あるんですか？どんなの？殴るぞこの野郎。それ、セリフや。しりとり、ボロやん。殴るぞこの野郎。で、どうでもあって。で、ロックスなるぞ。そうそうそうです。で、ライオンに踏まれてしまえ、みたいな。ゾウに踏まれてしまえ、みたいな。相手をガチガチに言わさなあかんねんな。で、息子もめっちゃすごい行動も本気なんですよ。でも、上手じゃないですか、やっぱり大人なんで。で、もう、本当に、もう、泣きそうな。私、親子でやり合ってたって。しりとりを始めよう。うーからだったら、うーって言うるさい、バカ野郎。そうだったら、だったら、うーやん、戻るやん。でも、うるさい、バカ野郎。戻るやん。そう、そこでまた、うるさいのはそっちだ、バカ野郎。また、うるさい。いや、だけど、そういうしりとりまでが、あなたとマイマイが、いなくなってから仲良くしようしりとりっていうのを4トンに2人で乗ろうみたいな。それって仲いいって言ってっとな、4トンに2人で乗ろう、そうね、うん、そうしよう会話になって、物やないやん、しりとりやないやん。でも鍛えられてました。それでやっぱり勝ちたいから、そのコミュニケーションじゃなくて会話のキャッチボールがもう7歳なのに半端ないんですよ、回転力が。そんなこと感じてはって怖いね。だまーって仕上がって見てて、すごい回転力だなと思いまして。すごいですもんね、お父さんには勝てないですもんね。これしりとりこのメンバーでやったらかなり
結構初回で優しいのかな。また二軒線わかるから仲良くなる、仲良くなる、仲良くなるって言ったらわかる。あえて褒めるシーン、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 気づけば君の隣にいたよ。さよなら。